ソンブレロ・ソンブレロ・デ・チャロは、メキシコで近年まで、広く用いられた、つばの広い伝統的な男性用帽子。日本及びスペイン語圏では、単に、ソンブレロと呼ばれることが多いが、スペイン語では、ソンブレロは種類を問わず縁付きの帽子一般を指す、名称であり、特に、ソンブレロ・デ・チャロのみを指すわけではない。ソンブレロ・デ・チャロは、クラウンが高く、強烈な日差しを買おう。 首筋と肩から遮るよう唾が広い。材質は麦わら製、高級品はフェルト製で、刺繍や飾り紐など様々な装飾が施される。ソンブレロ・デ・チャロの原型は、スペインのコルドバ地方の麦わら帽子ソンブレロ・コルドベスである。これがメキシコに移入されて、独自に発展し、現在ではメキシコの民族衣装として扱われ、メキシコのシンボルにもなっている。 一例として、独立記念日前になると、メキシコ国旗の色である緑と赤を配した麦わら製のソンブレロが、パーティーグッズとして国旗などと共に露店に並ぶ。メキシコの田舎では、今でも男性が日常的に帽子をかぶる習慣が残っているところが多いが、現代ではカウボーイハットが主流で、ソンブレロでチャロが日曜に供されることは少ない。ソンブレロでチャロは、民族衣装として、 主に祭りの踊りや結婚式、マリアッチ、観光客向けパフォーマンスなどの衣装の一環として着用されるのが普通である。ありがとうございます。